旦那のいびきが怪獣すぎて、このままだと寝不足不可避だったので、避難ベッドを導入してみることに。このベッド何がすごいって、コンパクトな電動ポンプが内蔵されてて、スイッチを押すだけで 1,2 分でベッドが完成。想像以上にちゃんとしたマットレスで、同じ素材の枕もついてる。災害時や来客用としてもいいよね。空気抜きもあっという間。こんなにコンパクトになるから場所も全然取らへん。リビングで寝ようと思ったけど、まだかすかに地響きが聞こえてくるので、5畳の自室に移動しておやすみなさい。